質異常症予防に塩サバで作るサバ味噌をご紹介します。2人分の材料です。塩サバ1枚、生姜1かけ、付け合わせの材料です。ほうれん草3束、ごま油小さじ1です。タレの材料です。味噌大さじ2、砂糖大さじ1、みりん大さじ2、水 100ml、 塩サバを茹でるように酢大さじ1から大さじ2です。付け合わせのほうれん草は水でよく洗い、軸を切り落とし5センチの長さに切ります。ごま油をひいたフライパンで炒め、別皿に取っておきます。塩サバは半分に切り、皮目に切り込みを入れます。フライパンに湯をたっぷり沸かします。お酢を大さじ1から2加え、サバを弱めの中火で5分茹でます。生姜を繊維に沿って千切りにし、水にさらしておきます。タレの材料はすべて混ぜ合わせておきます。サバは茹で上がったらザルに上げておきます。茹で汁を捨てたフライパンにタレと茹で上がったサバを加え、とろみがつくまで中火へ煮詰めます。さらに付け合わせのほうれん草とサバ味噌を盛り付け、生姜を上にのせたら完成です。サバ味噌は手軽に調理できる青魚料理です。サバには DHA や EPA などの豊富なオメガ3系脂肪酸が多く含まれています。脂質異常症予防に効果があり、心血管系の健康維持に役立つメニューです。ぜひお試しください。